ん、こんにちは。ケイヒカルです。はい、私って何者っていうのは1回目にさせていただきましたので、ちょっと省きましたが、私は自分らしくを楽しめる社会を作りたいなと思って、まあ、いろんな活動をしている人です。毎回ちょっといろいろ写真を持ってこようかなと思っておりまして、今回、ご紹介しているこちらの写真はですね、6、7、8年前くらいなんですけれども、私バンドに入ってまして、まんまる座っていう、もっと正確に言うと即興まんまる座っていうので、即興で演奏していく、はい、バンドに所属しておりまして、そこでパーカッショニストをやっていました。私がこう乗っかっているこの、四角い木の箱みたいなのがカホンと呼ばれる楽器なんですけれども、カホンってもともとどこから生まれたかって言ったら、黒人の方々が昔なんですけれども、奴隷としてこう足かせて手かせつけられてこう連れて行かれる船の中で、それでも何だろうな、こう生きているこう尊厳をこう訴えていくというか、日々の暮らしの中で辛い作業の中でこう楽しみを見つけていくっていうので、音楽を使って、でその時に生まれた、この段ボールを叩いてたって聞いたんですけど、はい、その箱がこのまま段ボールっていうか木の箱かな、はい、それがそのままカホンっていうこの楽器として今も残っているというふうに私は聞きました。はい、ということで、私自身こう、一定的なリズムを刻むっていうのが、なんとなく生活の中でも不得意な分野だったりしたんですけれども、それをちょっと克服もしてみたいなっていうところも含めて、ちょっとパーカッションを学んでみようと思って、でかつやっぱりこうどこでもできる、今言ったらこのテーブルの上、机の上でもこうやってできる、こんな楽器ってすごく素敵だなと思いまして、はい、ちょっと習っていたりとかして、習いつつも早速バンドに入れていただいて、パーカッショニストとして、はい、こうやってバンドの生ライブとかにも出させていただいたりしていました。で、私は何をしているか、でどうしてこういうチャンネルを作ったかっていうと、Be yourself, love yourselfYes unto yourself という、まあ、これが私にとってもこう、人生のモットーだったりとか、こうやって生きれたら、人生ってもうちょっと楽になるんだろうじゃないかなとか、楽しくなるんじゃないかなと思って、はい、まあ、こういう考え方を、おすすめしたりしています。Be yourself っていうのがまさにこう自分らしくなんですけれども、自分らしくあれること。そして Love yourself っていうので、自分自身のことを愛せること、そして Yes unto yourself ということで、自分自身をまあ受け入れ、そして Yes っていうのが受け入れると感謝する、自分自身としてこうやってこの世に生まれたことに感謝して、そして And ということで、じゃあそういうその自分がこの社会の中で、この世界の中で何ができるかなっていうことを見つけて、まあ、行動していく、はい、まあ、そういうふうになれたら、まあ、この社会はもっともっとこう平和になるというか、楽しくなるんじゃないかなって思っていて、でもなかなかこう自分自身で自分らしくあれるっていうのが、なんかまあ周りの固定観念だったりとか、周りに縛られたりとか、はい、決めつけがあったりとかっていうので、いろいろしんどいよねっていうところを私自身も体験したりとかしてきた中で、やっぱりこう自分らしくあれるっていうことが、何よりも自分自身を自由にして、自由だからこそクリエイティブになれる、なので大切だなと思って、はい、こういう活動をしております。そしてまあそんな中でですね、第1回目にテーマとして選ばせていただいたのがインポスター症候群と、はい、ちょっとおさらいも含めて、インポスター症候群って何って言ったら、これですね、 I'm not good enough というので、私ってそれに値しないじゃないかと考えてしまうっていうこと、まあ言い換えると過小評価しちゃうっていうことですね。でなんでそういうことが起こってしまうかというとですね、これなんですね、
まずはやっぱり妬まれるんじゃないか。まあ実際にありますよね。SNS とかでもね、叩かれたりとか。はい。で、妬まれるんじゃないかっていう恐怖だったり、あとは仲間外れされるんじゃないかっていう。仲間外れ、やっぱりその所属意識なんていうのがあって、自分だけこう出る杭で飛び抜けちゃうと。それって周りから、ちょっとこう離れちゃうっていう、その怖さだったりとか。あとは次のチャレンジを失敗するかもしれないっていう、やっぱり不安。というところで、周りからやっぱり あれができたんだからっていうので期待されてしまう。で、自分自身もそれができた、じゃあ次同じことができなかったら、それより上のハードルが来たら超えられないんじゃないかっていう、そういう不安だったり恐怖だったりとか、周りから期待されると今度はより高い、質の、仕事をとか業績を求められたりとか、まあ、難易度の高いものが降ってくるんじゃないかなんていう風な、やっぱり、孤独じゃないですね、恐れだったりとか抵抗だったりとかっていうのが、まあ、インポスター症候群を生んでしまうと。なんですけれども、そうですね、これ自分自身の能力を過小評価してしまうっていうことで、それを思い込んでしまう、自分はそれに値しないって、もそれをこう無意識レベルで思い込んでしまうと、最初からチャレンジしてしまうっていうことがなくなってしまう。チャレンジに対して諦めを持ってしまうっていうので、チャレンジできなくなってしまうっていうのがすごくもったいないなっていうふうに思っています。なので、前回の日っていうので、まあ、否定しない、比較しない、人のせいにしないというので、まずは自分自身の成長のためにも、自分自身を本当にこう客観的に評価して、あ、それはできたな、できたものはできたっていうので褒めてあげるっていうのは大切だなと思っています。なので、自分がもしインポスター症候群に陥ってるんじゃないかっていうことが気づけたら、そこから一歩が始まるかなと思っています。今回はさらにちょっとその自己を評価するという観点で、最初に言ったこの、過小評価するインポスター症候群っていうのと、もう一つあって、こっちですね、今度は過大評価してしまうっていうダニン・クルーガー効果っていうので、まずダニン・クルーガーって何っていうと、人の名前です。はい、デイビッド・ダニングさんという心理学者と、ジャスティン・クルーガーさんという心理学者、2人の心理学者が、まあ、研究して出した発表ということで、ダニング・クルーガー効果、ダニング・クルーガー効果と言われております。じゃあ実際、過大評価することでっていうことで何かっていうと、まあ、勉強不足からね、それ自分自身の勉強不足を蓋してしまって、目隠ししてしまって、で、自分の能力を客観的に見ることなく、客観的にっていうのは自分自身をちょっと外に置いてね、外から自分自身を見てみるっていう、これメタ認知っていうんですけれども、をできてないことから起こる、はい、効果ということで、まあ、物事を決めつけで、評価してしまったり、勘違いしてしまったり、思い込みでこう押し付けてしまったりっていうことが起こったり、そのために自分自身の、で、周りも含めてこう、もしかしてね、周りもこう言いくるめちゃったりとかして、意思決定を狂わせてしまったり、歪ませてしまったりとか、あとは周囲の人をイエスマンにしてしまったり、イエスマンで固めてしまったりね、自分に反論する人だったりとかする人は何言ってんだっていうことで阻害してしまって、自分に、自分のことを認めてくれる人だけを周りに置いてしまって、そうするとさらに偏った考えに陥ってしまっちゃうっていうことがあるのかなと。で、その結果世界が狭くなっちゃう、ということが起こります。で、これっていうのは過小評価してしまうインポスター症候群と同様に、過大評価してしまうことによって、やっぱり自分の成長を止めてしまうっていうことが起こります。すごくすごくもったいないです。で、もう世界にも社会にもいっぱいいっぱい発見してみたら楽しいこと、気づいてみたらもっともっとこう、深められること、
っていうのがいっぱいあります。で、そんな中で自分自身でもう蓋をしてしまって、それで、固めてしまうっていうのは、もったいないことなので、ぜひ自分の成長を止めてしまわないように、客観的に自分自身を評価できる、見ることができるっていうことを私はお勧めしていきたいなと思います。で、ぜひこれを見ていただいてですね、あれ？私、インポスター症候群に陥ってるんじゃないか。あれ？今のこれって、ダニング、クルガー症こ、あー、効果になってないかなっていうふうに思って、ぜひこう、メタ認知していけるっていう自分を、常に常に持てていけるといいなと、おすすめしたいなと思っています。前回のこう、脳を否定しない、比較しないっていうところと、もう一つ、この今度は脳を無っていうので、多分ね、ダニング・クルーガー効果の一つ、勉強に蓋をしてしまう、勉強不足を蓋してしまう、それ以上勉強しない、周りを見ないではなくって、無理、難しいっていう、ここが無意識化から、もうそれ以上の成長、それ以上の勉強を止めてしまっているっていう可能性もあるので、ぜひ、無理、無駄、難しい、なんていうふうに考えてしまうことをちょっと外して、代わりに、楽しそうっていうふうに、思って、好奇心を持ってちょっと突き進んでみるっていうことをお勧めしたいなと思います。ダニングルガー効果の効果って書いてる部分において、やっぱりメリットもあるので、もちろん、今ちょっとデメリットチックなところを話しましたが、またこれは次回お話ししたいと思います。ということですが、次回、来週は、もう年末ということで、一旦、ヒカチャンネルは、これで、今年度は終わりにして、2021年1月2日からまた毎週土曜日、12時12分、12分間ということでお届けしていきたいと思います。ぜひぜひ、チャンネル登録していただければ嬉しいです。で、こうちょっと高評価をつけてもらえると、私自身の励みにもなるので、よろしくお願いします。ということで、また次回、お越しいただければ嬉しいです。ありがとうございました。良い、年末年始をお過ごしください。バイバイ。